ちゃくちゃかっこいいね。おお、ザス K 熊川でございます。プライベートカーセックスラジオ第14回、でございます。2021年2月27日土曜日でございます。憎しみレコーズからお送りしております。よろしくお願いします。本日は、ただいまお聞きいただいているのは、2018年ですね。4月の28日にリリースいたしました、これはねスプリットシングルでございますね。今お届けしているのが、日の馬というバンドの銀河という曲です。ね、これはね、俺の憎しみレコーズと、それからこの日の馬を主催しておる、ミュージシャンアーティスト、福岡にですね、宮下無双という男がいまして、彼がやっている日の馬、それからその彼がやっている日の馬のレーベルバラ光るレコード、それとおいらの憎しみレコーズのスプリットシングルですね。これは1曲ずつ、日の馬の曲と、どうケイ熊川の曲が入っているスプリットシングルを、ちょっとね当時俺からラブコールをね送って一緒に作りたいということで実現した、2018年作。本日はですねオーディオコメンタリー、スプリットシングル、銀河ザ・スイート・ヒア・アフターというものを、オーディオコメンタリーをお送りしたいと思います。このね、日の馬というバンドがねありまして、でね、申し上げた通りこれを主催しておる宮下無双という男を出会ったのはいつ頃なのか、結構俺がやりだしてソロでね K 熊川としてやりだして結構初期の頃だったと記憶しております。で宮下無双という男はね、なんだろうな、やっぱりその、アートに対して非常に肉感的かつこう直接的なんですね、アプローチが。でということはね、ケイ熊川を発見するわけですよね。それでね、すいません、それで仲良くなってというか親交を深めまして、で彼はね偶然にも同い年なんですね。6年生まれなのかな。でタメだと。で当時2018年、まあそれより前からですけども、何度も彼の主催のイベントに、俺が出演したりね、箱で一緒になったり、みたいなことね繰り返す中で、この日の馬の日の馬というバンド、彼は今はねこの日の馬の次のバンド、ルービーハートドリーミングというバンドを今行っておりますね。先日も、ライブ配信があったですね、っていうバンドをやっているんですけど、このね日の馬をやっていた当時にこの無双の日の馬のドラムスになったのが、大石垣でございますね。この石垣大輔、大ちゃんって俺は呼んでるんですけども、この大ちゃんという男とこの日の馬との親交で出会いまして、で この日の馬でドラムを叩いている彼ですよね。だからその彼が、この俺と一緒に叩いてくれるっていう話になるんですね。それで一時期ケイ熊川イン憎しみレコーズっていう、こうバンド編成で2人ですけどね、ギターエレクトリックギターとボーカルを俺がやって、で大ちゃんがドラムを叩いて
という編成でこの頃ライブを、続けている中で生まれた曲ザ・スイート・ヒア・アフターで、だからこのスプリットシングルなんですけど、この日の馬の銀河とこのケイクマガワイン憎しみレコーズのザ・スイート・ヒア・アフターはドラムスだけが同じなんですね、うん、っていう塩梅でございます。日の馬、俺これね、この収録で久しぶりに聴いて、やっぱめちゃくちゃかっこいいですよ。素晴らしい、素晴らしいですね、でね、だからこれはね、先週お届けしたあのプセウデピグラファの、オーディオコメンタリー会っていうものを先週お届けしたんですけども、このね今回のスプリットシングルはそこから1ヶ月後のリリースなんですよ。この2018年はつまりだから熊川がやる気に満ち溢れてこうね、気を吐いてやっておったですね、やっぱりドラムスね、大ちゃんのドラムがすごく、この大ちゃんという男もねすごいんですよ。ねえ、聞けばわかると思うんですけど、やっぱりその曲の理解っていうものがね、こう俺がそれまで経験したあのね、ドラマーってさね、やっぱそのバンドがフロントマンが作ってくる曲のソングライティングについてどのくらいの理解を示すかって、まあね、いろいろ様々ありますから、そういう中でこの大ちゃん、石垣大輔っていう男は、俺が今までに出会ったどのドラマーよりもその何でしょうね、表現される歌詞世界、曲調、そこを汲み取る能力みたいなもの、読み取る読解力みたいなものがちょっとずば抜けていたですね。で彼はちょっとね、北海道の方に、移住しまして、それでね、この俺がやってたこのケイクマガワイン憎しみレコーズというバンドも、この2018年に、解散というようなことになるですね。お届けしました。日の馬の銀河をお届けしました。これ宮下無双に許可をいただいてね、あのラジオで流していいかいっつってあのメッセージ送ったら、ああいいよいいよっていうことで、今回初めてねこのラジオで、ケイクマガワ以外の音源を、はい、かけましたですよ。続きましてケイクマガワいい憎しみレコーズでザ・スイート・ヒア・アフターですね。ザ・スイート・ヒア・アフターという曲は、そうですね、甘い来世という意味のタイトルがついております。ラブソングでございますね。そうですね、これはね、これは作った当時も、そのように申し上げてたんですけどね、他にはいろんなバンドアーティストいますけど、この曲はね、当時、あの仲良くさせていただいてた迷いクジラっていうバンドいるじゃないですか、はい、迷いクジラの、石毛谷敦美、さんという女性がいらっしゃいますね。あの才気あふれる、その子に向けたラブソングを、なんですこれ、ああいう人間を見るとこうね、人間は、恋をしますよ、誰しも、っていう歌です。私だけで飛び込まない、
よくやってましたですね。これ一人でやるとねかなり難しいところがあるんで、なかなかねクオリティコントロールができないんですけど、大ちゃんドラムス込みのライブの時にはこの曲をね、やっていましたね、うるさいですけどね、場所でやってね。そう、このジャケットはね、だからこのシングルはねスプリットっていうことで、ね日の馬の銀河とあと俺のこのザ・スイート・ヒアフターっていうのを両 A 面にして、ジャケットもね表裏でそれぞれの、ジャケットになっておるとデザインで、これもちろんそれぞれ、日の馬の方のジャケットデザインは宮下無双が、でこっちザ・スイート・ヒアフターの方は俺がってやってて、でねこの俺たちの方のジャケットはこれはね、あのバーインド洋ですね、山口の豊富、にございますライブハウス、また早く行きたいですねあそこに、本当にあそこは本当に夢のような箱でございますね。ロケーション、箱の雰囲気、ムード、空気感、目に映る一つ一つの角度から切り取った景色の美しさっていうものが、本当に俺が愛するライブハウス、の夢をね、こう生で体験することができる、素晴らしい箱でございまして。いやいや、そう、そのお店でね、このケイクマガワイン憎しみレコーズでライブをやらせていただいて、その時にお店の入り口の前で撮った写真をジャケットには、使っていますね、ところとかそれぞれあって、どちらも素晴らしいと俺は思うんですけども、ねえ、あ、終わった、もう一度行きましょうか。このそのこのシングルに関してはですけどね、なんかこう、うまくリンクしてますよね。本当にドラムスが同じだからっていうのはもちろん大きいですけど、サウンドも全体のサウンドもね、そうなんかこう、同じものを違う角度から見ているような、趣があって、すごくいいシングルが、我ながらですけどね、俺半分やったんですけども、本当に、いいな、いいものが作れて幸せだったですよね。そう、それでねえ、先ほども申し上げた通り、この2018年のこの頃っていうのはね、だからプセウデピグラファーで、あのボリュームのものを一人で宅録で作って、宅録っていうか、自習録音でね作って、でその次の月にこのシングルを作って、そしてねこの後もね、さらに2018年中にね、この2ヶ月3ヶ月後ぐらいかに、この、ドラムス大石垣と共にですね、ケイ熊川院憎しみレコーズの、ファースト&ラストとして憎しみレコーズという音源をリリースするんですね、この後。でね、それの音源は非常にたくさんの人から
高い評価をありがとうございますしていただきまして、で確かにものすごくよくできているんですね。やっぱりそのかかる録音の時にね、一つ一つの音を一人でね、俺がねやるよりも、もうビシッとドラムを叩いてくれる男がいて、そこに乗っかってエレクトリックギターをゴリッと弾くということを撮ると、録音するということはもうやっぱりもう曲のクオリティがねものすごく向上しますから、そういうところで一つの高みみたいなもの、偉そうですいませんけども、いやこれは聞いてもらえばわかるんです、でもそこだけはね、なんでねこれ今回このスプリット銀河ザ・スイート・ヒー・アフターお届けしましたけども、次回はそのケイクマガワイン憎しみレコーズの唯一の音源って言っていいんですかね、まあこのシングルもあるからそうでもないか、憎しみレコーズという音源をオーディオコメンタリーしたいと思ってるんですよ。ただねこの音源もね、その作ったケイ熊川の方のザ・スイート・ヒー・アフターの曲については、この俺の YouTube チャンネルの方でもねアップして聴けるようになってるんですけど、その自作の、音源憎しみレコーズに関しては、フルでアップしてないんですよね、まだね。今までそのプセウデピグラファあたりもね、あの全曲 YouTube で聴けるようにアップをしてるんですけど、その音源の憎しみレコーズに関してはまだフルでアップっていうことをやってないので、その中からね2曲ほど YouTube にアップしてるんですよ。これはウェブシングルっていう形で、Shake Your Money Maker という曲と、イサリビという2つの曲を1つの動画にしてアップしているので、それを聞きながらのオーディオコメンタリーを行うか、もしくは来週までにその憎しみレコーズの音源をフルで、YouTube にアップするかということをやりたいと思います。このあたり、ですね、なんとか、そうですね、きちんとアーカイブすることが目的のラジオでございますから、これ何をアーカイブするかというと、ケイクマガの活動を含めた俺の遺書みたいなものなのでね、こういうご時世でございますから、あのきちんとした形でこうやってねの残しておく、きちんとしてないけどね、酔っ払ってるからやってね、しっかりしたものを、お届けできるように、残せるようにしておいて、何にしろね、そうですよ、ね、なのでね、まあ頑張りつつやっていきましょう。ケイクマガでございます。本日のプライベートカーセックスラジオではケイクマガワ活動10周年を記念したシリーズの中からですね、2018年作、初のスプリットシングル、銀河ザ・スイート・ヒアフター、日の馬の銀河とケイクマガワイン憎しみレコーズによるザ・スイート・ヒアフターという曲のオーディオコメンタリーを、お届けいたしました。ではまた来週でございますね。なかなかね
最近ほらね、寒暖差が半端なかったりしたじゃないですか。ねえ、ちょっと前まで雪積もってたかと思ったら、急にね、半袖一枚で外行けるぐらい暑くなったりなんかして、ねえ、もう何でしょう、体がぶっ壊れますよね本当に。そういうのもありながらなのかどうなのか、まあいろいろ、ね、個人的なところでは、なんかいろいろありますけど、それでもなんとかね、明るい話題、はい、頭なくす聞いてるか、いろいろやりましょう。みんなもいろいろやろうね、ほんと。そのうちなんだろうな、ケイクマガワの自作ザ・ダークパーティーへの流れに今後このラジオがなっていきます。楽しいことの方へね、みんなでちょっと引っ張っていきましょうかね。星よ、あざす、ケイクマでございます。